今日カワハギ釣りってまあまあいいサイズのカワハギが釣れたのこれとね。さあ今日はキム醤油で食べてみましょう。嬉しいことにね、このお土産もらっちゃいました。ちょっとここ血合い残ってるんでね、これを取ってからちょっとしまおうかなと。今日は食べないです。さあ釣ってきたカワハギさばきましょう。初めてさばくからな。ズバッと落として、そのね切れてねカスこの間か。薄皮が残っちゃった。薄皮取るの大苦戦。少しは刺身取れるね。
切った方がいい。切っていったかな。きれい。なんとかさばき終えましたね。ね、ちょっと見栄えは悪いんですけどね。やっとさばき終えました。よした。あとは肝醤油作りだな。はい、まあ裏ごしするっていう人もおるんですけど、肝醤油こうやってね潰して食べてもいいよっていう話なんで、ちょっとまあめんどくさくなっちゃって、やっぱ皮がいっぱいあるんだな。さて、肝醤油ができたので食べてみましょう。うめえとこれ。いける。ほんと身がプリップリだねこれ。醤油だけでね食べるよりもやっぱりこうやって肝醤油で食べた方が美味しいね。初めて食べたよ。はい、やっぱりね裏ごししてきました。滑らかな方がいいよね。こんな感じでね。初めて食べるけど美味しいわ。あとはゆっくり食べましょう。